皆さんこんばんは。蒲郡の展望番組すすめととまる情報局です。今回は日刊スポーツ杯争奪男女ダブル優勝戦展望番組をお送りしてまいります。後ほど JLC 専属解説者佐藤雅子さんの優勝戦展開解説もありますので、どうぞ最後までご覧ください。それでは早速、今日争われました男女それぞれの準優勝戦、ダイジェストで振り返っていきます。番の進入です。スタートを切ってきました。3号艇、2号艇、2人交代タイミング、出しがついたインから1号艇の野永瀬、まずはコーナー先手を取っていく。2号艇の久田、機敏に引いて3号艇、外を行った。久田の切り込み。1号艇の永瀬、しかりながら出口からの加速感がある。久田、しかしながら定間詰めてバック中間、手先をかけるか。3番手は3号艇、三原がリードを取って、前艇スターター正常です。同体に変わった主導権争い、さっさ2号艇の久田、周り所を取って1号艇の永瀬が差し返しを狙ったが、ここで先頭2号艇の久田俊之。野永瀬は2番手、3号艇の三原が3番手。5番、6番の進入です。スタートしました。センターから3番、4番、ショット警戒も1号艇、出しがついた1号艇の三浦絵里がまずはコーナー先手を取った。3号艇、永井正美、波のないところを果敢に攻める。2号艇の山川が冷静にボートを回してバックへ入った。1号艇の三浦絵里がインから押し切り成功であります。次に番手争い、3号艇、永井が一歩前でありますが、2号艇、捕まえてくる2号艇の山川美幸、前艇スターター正常です。波のないところを回したい。ここはその前3号艇の永井正美、ホーム構成帰った2号艇、若干キャビったが、それでも波から出てくる2号艇山川美幸、3号艇の永井正美が現在先行後、2号艇山川。ダッシュを踏んだ男子準優勝戦10レース。スタートしました。1号艇の今井がトップタイミングがなった並んでいる2号艇、3号艇は新見佐々木、1号艇の今井隆がまずはコーナー主導権握る。3号艇外行った3号艇の佐々木、2号艇切り込んだ新見圭一、バックへ入ったが押し切り成功は1号艇の今井隆。3号艇の佐々木がアウト、インコースは2号艇の新見、そのまたインから4号艇の長田がコーナー勢いよく来る。先に回してくださいという意思表示は冷静に2号艇新見がさしてくる。3号艇2番差し内を切り込んだが2号艇の新見の方が前へと出た。2号艇の新見圭一が2番手、3番手は3号艇。女子の準優ファイナル11レースです。スタートしました。1番、3番、5番、3艇交代タイミング、1号艇、出しがついた1号艇の柿内清美、まっすぐ走る2号艇の細がつけてまう。1号艇ブロック、後方から3番、4番、バックへ入ったが1号艇押し切り成功、1号艇の柿内清美、インコースから4号艇の倉田育美絡んでいく。アウトは3号艇の佐々木宏美で2マークの旋回、前艇スターター正常です。トップでは1号艇の柿内清美、4号艇の倉田、2番手ターン、3号艇後方からは佐々木宏美が内を狙って2号艇思い切る。2号艇の細川優子6号艇小回り宇野弥生ホーム構成変えた。上位は1番4番で柿内、見事に0台の踏み込みから準優勝戦ダイジェストでご覧いただきました。続いては優勝戦メンバー11レースで争われます男子からご紹介いたします。優勝戦1号艇今井隆、2号艇久田俊之、3号艇野永瀬正隆、4号艇新見圭一、5号艇佐々木和信、6号艇三原司、以上の6メンバーです。それでは男子の優勝戦メンバーインタビューをご覧ください。今節ここまで船足いかがですか？バランス取れて中堅上位ぐらいあると思います。
このメンバーに入っても引けを取らない船足ありそうですか？そうですね、いい人はいるんですけど、その次の部類ぐらいあると思います。調整面では何かしますか？プロペラの微調整とギアケースしてもギアケースぐらいだと思います。1号艇です。コースの確認させてください。もうピット離れ行けば絶対インから行きます。スタートはここまでどうでしょう？そうですね、ちょっと風が吹いたり吹かなかったり難しいんで、ちょっと行けてない時もあるんですけど、明日はちょっと、きっちり行きたいと思います。では最後もう一言お願いします。はい、今年優勝ないんで優勝できるよう頑張ります。準優勝戦は船足いかがでしたか？ちょっと合ってなかったですね。合ってないとどこに症状が？乗り心地が良くないですね。合えばここまでいかがですか？合ってる状態だとバランスが取れていいと思います。優勝戦は2号艇になりますが、イメージとしてはどうでしょそうですね、しっかりさせるイメージでいきたいと思います。う？スタートの見え方はここまでいかがですか？そうですね、ちょっと展示だけ非常に早いんで、ちょっとあんまり思い切っていけてないですね。では最後ファンの皆様にもう一言お願いします。はい、優勝できるように明日一日精一杯やります。お待ちください。船足いかがでしょうか？やっぱ行き足関係だけですね。その他は？前半は出足も良さそうな気がしたんですけど、後半はちょっといまいちでしたね。調整面イメージ湧いてますか？こうしたいっていう。はい、もうちょっと方向性変えてやってみようかなと思っても3号艇になったんで、3号艇になったのでということで、コースは3コースから行くと思います。スタートどうですか？いや行き足関係はいいんで、ちょっと早めになっちゃうんで、なかなか全速で行けないんでね、ちょっと難しいんですけど。では最後ファンの皆様にもう一言お願いします。そうですね、行き足関係はいいんで、あと出足がもう少し来てくれれば勝負になると思うんで、応援よろしくお願いします。ここまで振り返って船足評価どうでしょ手足回り足関係がいいと思います。う？もうご自身の中では納得の船足ですか？そうですね。はい。では調整面では？気温に合わせて微調整ぐらいですかね。4号艇ですが、コースに関してはいかがでしょう？一応枠なりを基本に考えています。スタートの見え方はここまで振り返ってどうですか？休み明けなんで一応気をつけていってるんですけど、それなりに決まってると思います。では最後もう一言お願いします。優勝できるように頑張ります。まず準優勝戦、船足いかがでしたか？良かったですね。はい。どのあたりが良かったですか？全体的に、違和感なくいけました。はい。優勝戦に向けては調整、上積み作業など考えますか？そうですね。ペラ調整ぐらいですね。はい。どの足を求めて？全体的に。はい。5号艇ですが、コース取り、戦い方いかがですか？そうですね。ピット離れ出たら、5コースから行こうと思います。はい。今節はスタートここまでどうでしょそんないけてないんですけどね。はい。明日頑張ります。はい、では最後もう一言お願いします。そうですね。せっかく乗れたんで優勝できるよう頑張ります。今節の船足ここまでいかがですか？はい、もう出足中心にいい仕上がりしていると思います。もう十分納得の船足でしょうか？はい、何か上積み作業考えますか？そうですね、ちょっと外枠なんで伸びも明日は考えながら調整したいと思います。ということは、6号艇ですがコースに関しては？そうですね、もう明日乗ってから考えます。スタートここまでどうでしょちょっとスローはいいんですけどダッシュが見えてないんで、明日はしっかり一定心はいけるように頑張ります。う？では最後もう一言お願いします。はい、明日優勝戦で3連単絡めるように頑張りますんで応援お願いします。男子優勝戦メンバーのインタビューをご覧いただきました。
続いては優勝戦の展開解説です。佐藤雅子さんにお話を伺います。雅子さん、はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。では男子の優勝戦からはい、そう早速、ですねこちらのボードを使って予想していただきます。はい、お願いします。新入ですけれどもね、ピット離れはねかなり目立っているのが3号艇の野中選手ですけども、本番になるとそこまでね差がないので、枠なりの3対3と想定しますね。123の456、スタートのキレで言えばね、やはり気力的にもいいのでというところはありますけれども、非常に安定感のあるね全体のキレだと思いますね。そうばらけないと思いますけれども、スリット近辺の行き足の良さでいうとやはりこの3号艇のね野永選手あたりというところですけれども、ここで1枠も行ってしまいますけれどもね、今日今井選手ね、しっかり逃げました。で指してきたのが新見選手だったんですけども、明日はこれ指してくるのがこれ久田選手でしょうね。もう攻め手で言えば野永選手ですけども、野永瀬選手も、まくり出しも一向ですけども、攻め手にというところですけど、今日は新見選手が入って届きそうで届かなかったんですけど、久田選手は野永瀬選手相手に指してバックで届いて先前なので、そうなるとねこれは差し切りはあるのではないかと思いますけれどもね、いけば新見選手のベテラン力と、佐々木選手がねどう出るかですけども、三原選手がね今節は非常に船足もいいですし、レースの内容もいいので、ここはもう本当軽視無用というところにはなるんですけども、ただうちのガードは本当に硬いと思いますので、逃げ差しですけども、これ差し切りはあるのではないかと思いますので、固めではありますがね、1からというよりも私はこちらで、2号艇の久田選手からそうですね、で差し切りですね、21流し2流し1、でちょっと厚めに、でバズーカにしていただきたいと思います。男子の優勝戦はご覧のようになりました。続いては女子の優勝戦を見ていきます。メンバーご紹介いたします。優勝戦1号艇柿内清美、2号艇三浦恵里、3号艇永井正美、4号艇倉田育美、5号艇山川美幸、6号艇細川優子、以上の6メンバーです。それではこの女子の優勝戦メンバーインタビューをご覧ください。今節の船足ここまでいかがでしょうか。今日が一番良かったですね。どんなところが良かったですか。今までちょっと行き足だけで伸びが来なかったんですけど、今日はちょっと伸び寄りになったような気がします。1号艇での優勝戦、ピット離れどうですか。ピット離れは悪くないです。ここまでのスタート感いかがでしょう。いやちょっと早いんで分かんないんですよね。そのあたりしっかり計算しながらも。そうですね。では最後ファンの皆様にも一言お願いします。せっかく1号艇で乗れたので、スタートをしっかり決めて逃げたいと思います。応援よろしくお願いします。今節の船足ここまでいかがでしょう。全体的にバランスが取れていいと思います。もう上位の部類だと言えそうですか。そうですね。調整面さらに上積みとか考えますか。良くなれば良くなるだけいいですけど、スタートは今節ここまで見え方どうでしょう。緩和ってるんですけどちょっとタイミングが遅いですね。では最後ファンの皆様にも一言お願いします。優勝できるように頑張ります。5日目部品交換もありましたが船足どうでしょう。ちょっと伸びが弱いです。出足関係は。いいとは言えないですけど最初と比べると、よくはなってると思います。優勝戦に向けては特に求めたい部分どこですか。とにかく、行き足から伸びを良くしたいです。あとは今節のスタート感ここまでどうでしょう。スタートは全速で、いいタイミングでいけてるんですけど、全然そこから伸びていかないので、意味がないです。そこを求めて。では最後ファンの皆様に一言お願いします。一生懸命頑張ります。応援よろしくお願いします。現状船足いかがでしょう。勝率はないんですけど中堅でいい感じには来てると思います。調整面でさらに求めたいところありますか。
強いて言えば伸びがもうちょっと欲しいんですけど、今バランスが取れてるのでそれを崩したくないので、多分このままいきます。4号艇ですがコース取り戦い方いかがですか？普通に楽しくレースできればいいと思います。スタートどうでしょう？スタートは昨日ぐらいからは全速ではいけてますけど、今みたいなスタートが精一杯です。はい。では最後もう一言お願いします。はい、精一杯頑張ります。応援してください。今節ここまで船足いかがでしょうか？もう前県日から伸びはちょっと弱いんですけど、回り足は勝率以上だと思います。はい、優勝戦もその回り足を生かしていく調整を、できれば少し伸びはつけたいなと思います。はい。5号艇ですが、コース取りは考えますか？いや、もう枠なりです。はい、スタートの見え方はここまでいかがでしょう？うちのスタートは大体分かってるんですけど、ちょっとダッシュは初日以来走ってないので、明日勘をつかみたいと思います。では最後もう一言お願いいたします。はい、いいところをつけるように頑張ります。船足いかがでしょう？伸びはいいんですけどね、ちょっと難しいですね、ペラ調整が。伸びはということは他は？いや、握って回る分にはいいんですけど、ちょっと気になるところがあるので、まだ良くなるんじゃないかなと思うんですけど。スタートここまで今節はいかがでしょう？全く分かんないです。優勝戦はどんな戦いしたいですか？そうですね、ちょっとペラを思い切ってもうちょっと叩いてみようかなと思うので、展開つける足を頑張ってつけたいなと思います。では最後もう一言お願いします。3頭までに絡めるように頑張ります。応援お願いします。女子選手のインタビューをご覧いただきました。ではこの優勝戦もこちらのボードを使って予想してもらいます。新入ですけどね、ちょっと悩めるところですけど、枠なりはまずありというところですけども、山川選手あたりはね、優勝意識するんであれば、私は動きがあるんではないかなと。で、動いても取れるんじゃないかと思うんですよね。っていうのは、永井正美選手がね、やっぱりちょっと深めになってというよりも、船足的には、普通ぐらいのレベルまで来ましたけども、深くてというところだったら、引っ張った方がというところの判断になればというところだと、動いてここは取れると思うんでね、私は125の346という進入をね、想定したいと思います。で、スタートですね、鍵内選手、今日は渾身のインからのね、スタートでしたけれども、04のトップです。そうですね、三浦選手がちょっと出入りがあるんですよね。で、山川選手はやっぱキレがいいですね。そして永井選手が届いてきました。で、倉田選手がもう一つなんですけど、だいぶ後半に来て、届いてきていてというところですね。なんで、若干出入りありますけど、こんなスリットをね、想定しますけれども、仕上がり一番出した人じゃないですかね、6号艇の細川選手なんですけれども、ここでですね、垣内選手のスタートしっかりいってであれば、ずば抜けて、記録がいいわけじゃないですけど、バランスが取れて、非常に着順もまとまっていてですね。で、ここに山川選手が来るとなると、三浦選手が上行くというよりも、山川選手がどちらかでしょうね。攻め手になるか、まくり差しでというところで、今節は3コースからまくり差しもね、だいぶ決まってますので、いずれにしと自在に行くでしょうというところだと思います。そうなるとね、まくり差し、ベースですけれども、永井選手がやはりあまり引き波に入りたくないので余計に攻め手になると思いますね。そうすると、倉田選手がですけど、細川選手はもうぐっとでも道中勝負になってくると思いますけども、垣内選手の逃げからですけど、私は逆線的にコースを動いたら、とても気になるのがね、この5号艇の山川選手というところでね、狙っていきたいんですけども、ご覧のようになりまして、これは細川選手の道中勝負というところの1流しの5、6、そして、まくり差しの5、1流し、5流し、1。これでバズーカにしていただけたらと思います。女子はご覧のようになりました。今日は男女2つありましたので、もうギュッドーンとお届けしてもらいました。今晩も雅子さんありがとうございました。ありがとうございました。ではおしまいに蒲郡からのお知らせです。次節開催のお知らせです。次節の蒲郡は大和杯争奪戦が12月22日から5日間開催で争われます。主な出場予定選手はご覧の通りです。いよいよダブル優勝戦です。
男女それぞれどの選手が頂点に立つのか、蒲郡の戦いでお楽しみください。すすめととまる情報局、今回はこの辺りで失礼いたします。さようなら。コーナー先手を取った3号艇永井正美、波のないところ果敢に攻める。2号艇の山川が冷静にボートを回してバックへ入った。1号艇の三浦絵里がインから押し切り成功であります。次に番手争い3号艇永井が一歩前でありますが、2号艇捕まえてくる2号艇の山川美幸、前艇スターター正常です。波のないところを回したい。ここはその前3号艇の永井正美、ホーム構成帰った2号艇若干キャビったが、それでも波から出てくる2号艇山川美幸、3号艇の永井正美が現在先行も、2号艇山川を踏んだ男子準優勝戦10レーススタートしました。1号艇の今井がトップタイミングがなった並んでいる2号艇、3号艇は新見佐々木、1号艇の今井隆がまずはコーナー主導権握る。3号艇外行った3号艇の佐々木、2号艇切り込んだ新見圭一、バックへ入ったが押し切り成功は1号艇の今井隆。3号艇の佐々木がアウト、インコースは2号艇の新見、そのまたインから4号艇の長田がコーナー勢いよく来る。先に回してくださいという意思表示は冷静に2号艇新見が刺してくる。3号艇2番差し内を切り込んだが2号艇の新見の方が前へと出た。2号艇の新見圭一が2番手、3番手は3号艇。女子の準々ファイナル11レースです。スタートしました。1番3番5番3艇交代ミング1号艇出しがついた1号艇の柿内清美、まっすぐ走る2号艇の細がつけてまう。1号艇ブロック後方から3番4番バックへ。ここまで振り返ってどうですか？まあ休み明けなんで一応気をつけていってるんですけど、まあそれなりに決まってると思います。では最後もう一言お願いします。優勝できるように頑張ります。まず準優勝戦、船足いかがでしたか？良かったですね。はい。どのあたりが良かったですか？全体的に、違和感なくいけました。はい。優勝戦に向けては調整、上積み作業など考えますか？そうですね。ペラ調整ぐらいですね。はい。どの足を求めて？全体的に。はい。5号艇ですが、コース取り、戦い方いかがですか？そうですね。ピット離れ出たら、5コースから行こうと思います。はい。今節はスタートここまでどうでしょう？そんないけてないんですけどね。はい。明日頑張ります。はい、では最後もう一言お願いします。そうですね。せっかく乗れたんで優勝できるよう頑張ります。今節の船足ここまでいかがですか？はい、もう出足中心にいい仕上がりしていると思います。もう十分納得の船足でしょうか？はい。何か上積み作業考えますか？そうですね。ちょっと外枠なんで伸びも明日は考えながら調整したいと思います。ということは、6号艇ですがコースに関してはそうですね。もう明日乗ってから考えます。スタートここまでどうでしょう？ちょっとスローはいいんですけどダッシュが見えてないんで、明日はしっかり一定心はいけるように頑張ります。では最後もう一言お願いします。はい、明日優勝戦で3連単絡めるように頑張りますんで応援お願いします。男子優勝戦メンバーのインタビューをご覧いただきました。続いては優勝戦の展開解説です。佐藤雅子さんにお話を伺います。雅子さん。皆さんこんばんは。蒲郡の展望番組すすめととまる情報局です。今回は日刊スポーツ杯争奪男女ダブル優勝戦展望番組をお送りしてまいります。後ほど JLC 専属解説者佐藤雅子さんの優勝戦展開解説もありますので、どうぞ最後までご覧ください。それでは早速今日争われました男女それぞれの準優勝戦ダイジェストで振り返っていきます。
番の進入です。スタートを切ってきました。3号艇、2号艇、2人交代タイミング、出しがついたインから1号艇の野永瀬、まずはコーナー先手を取っていく。2号艇の久田、機敏に引いて3号艇、外を行った。久田の切り込み。1号艇の永瀬、しかりながら出口からの加速感がある。久田しかしながら定間詰めてバック中間、手先をかけるか。3番手は3号艇、三原がリードを取って、前提スターター正常です。胴体に変わった主導権争い、さっさ2号艇の久田、周り所を取って1号艇の永瀬が差し返しを狙ったが、ここで先頭2号艇の久田俊之。野永瀬は2番手、3号艇の三原が3番手。5番、6番の進入です。スタートしました。センターから3番、4番、ショット警戒も1号艇、出しがついた1号艇の三浦恵里がまずは入ったが1号艇を仕切り成功、1号艇の柿内清美、インコースから4号艇の倉田育美絡んでいく。アウトは3号艇の佐々木宏美で2マークの旋回、前提スターター正常です。トップでは1号艇の柿内清美、4号艇の倉田、2番手ターン3号艇後方からは佐々木宏美が内を狙って2号艇思い切る。2号艇の細川優子、6号艇小回り宇野弥生ホーム構成変えた。上位は1番4番で柿内、見事にゼロ台の踏み込みから準優勝戦ダイジェストでご覧いただきました。続いては優勝戦メンバー11レースで争われます男子からご紹介いたします。優勝戦1号艇今井隆、2号艇久田俊之、3号艇野永瀬正隆、4号艇新見圭一、5号艇佐々木和信、6号艇三原司、以上の6メンバーです。それでは男子の優勝戦メンバーインタビューをご覧ください。今節ここまで船足いかがですか？バランス取れて中堅上位ぐらいあると思います。このメンバーに入っても引けを取らない船足ありそうですか？そうですね、いい人はいるんですけど、その次の部類ぐらいあると思います。調整面では何かしますか？プロペラの微調整とギアケースしてもギアケースぐらいだと思います。1号艇です。コースの確認させてください。もうピット離れ行けば絶対インから行きます。スタートはここまでどうでしょう？そうですね、ちょっと風が吹いたり吹かなかったり難しいんでちょっと行けてない時もあるんですけど、明日はちょっと、きっちり行きたいと思います。では最後もう一言お願いします。はい、今年優勝ないんで優勝できるよう頑張ります。準優勝戦は船足いかがでしたか？ちょっと合ってなかったですね。合ってないとどこに症状が？乗り心地が良くないですね。合えばここまでいかがですか？合ってる状態だとバランスが取れていいと思います。優勝戦は2号艇になりますがイメージとしてはどうでしょう？そうですね、しっかりさせるイメージでいきたいと思います。スタートの見え方はここまでいかがですか？そうですね、ちょっと展示だけ非常に早いんでちょっとあんまり思い切っていけてないですね。では最後ファンの皆様にもう一言お願いします。はい、優勝できるように明日一日精一杯やります。お待ちください。船足いかがでしょうか？やっぱ行き足関係だけですね。その他はね、前半は出足も良さそうな気がしたんですけど後半はちょっといまいちでしたね。調整面イメージ湧いてますか？こうしたいっていう。はい、もうちょっと方向性変えてやってみようかなと思っても3号艇になったんで。3号艇になったのでということでコースは？いや、3コースから行くと思います。スタートどうですか？いや、行き足関係はいいんでちょっと早めになっちゃうんでなかなか全速で行けないんでね、ちょっと難しいんですけど。では最後ファンの皆様にもう一言お願いします。そうですね、行き足関係はいいんで、あと出足がもう少し来てくれれば勝負になると思うんで応援よろしくお願いします。ここまで振り返って船足評価どうでしょう？手足回り足関係がいいと思います。もうご自身の中では納得の船足ですか？そうですね、はい。では調整面では？気温に合わせて微調整ぐらいですかね。
4号艇ですが、コースに関してはいかがでしょう。まあ、一応枠なりを基本に考えています。スタートの見え方は